夜のいびき、放っておくと危険って知ってましたか？原因は気道が狭くなること。特に肥満、鼻づまり、飲酒が大きな要因です。例えば寝る前のお酒、リラックスどころか筋肉が緩み、気道が塞がりやすくなるんです。例えるなら、ホースが折れて水が通らない状態。だから、横向きで寝る。枕の高さを調整。だけでも改善効果あり。いびき対策は健康対策。知らなかった人は保存して、コメントで工夫してることを教えてください。